はい、2021年10月の10日日曜日でございます。今日は昨日の続きになります。昨日は、奈良健康ランドの方に行ってまいりました。話の途中で終わっておりますんで、今日はその続きでございます。こちらの方はですね、私ね、思ってるよりね、すごくね、良かったですね。ね、奈良というのがですね、今ちょうど私、モトグローブに力を入れてるんですけども、走りやすい。大阪から行きますとですね、ちょうど1時間で奈良町の方に到着いたしますので、さてはてそこからどこへ行こうかとみたいなね、コースを決めて毎週楽しんでおります。で、奈良といえば東大寺というのを先週こなしましたんでね、今度は、奈良健康ランドというね、やっぱりですね、バイクで走りまして疲れた体を温泉で癒すというのがね、ベストですね。で、この後ですね、お泊まりをしまして大阪に帰るというのが一番ベストコースなんですけどもね、まだお泊まりの料金は GoTo が始まっていませんので、お高いですのでね、ちょっと諦めまして、こうやって夜のうちに約2時間から2時間半の道を走って帰りたいと思っています。でですね、昨日、言いかけましたのはですね、私の、友達、これから時々、名前も出てくるいますからね、まあ、かっちゃんといたしましょう。そのかっちゃんがですね、がんにかかりまして、同い年なんですけどもね、で5年経ちまして、ちょっと再発してしまった。うん、でも今のところはですね、再発も小さくですね、なんとか手術も成功してというところなんですけども、その5年前はですね、大変落ち込みまして、その時にね、なんかなんかおもろいことないかなということでね、私がよく聞いていました、有吉くんのサンデーナイトドリーマーという番組を紹介したと。それ面白いんかいって言ってね、面白いよって聞いてごらんって言ってね、聞きましたところですね、ちょっとね、びっくりしたような声でね、お前あれ FM やん、AM ちゃうやん、そうそう、めちゃくちゃ言うてるやんそうそう、あんなん FM で言うてへん、放送なんとかに引っかかれへんの、ギリギリ越してるでってみたいなね、すごい下ネタやん、そうそう、おもろいやろ、めっちゃおもろいって言ってね、いう話がございましてね、いつの聞いたんって言ったらね、いやいや、まだ特集や、ね、あいつこんなこと言ってましたとかね、にわかですけどとかね、町の賢者とかね、そういう特集も聞いたって、めっちゃ面白い、うん、でもね、あれはね、そういうね、コーナーもんよりね、慣れてきたら1話1話をね聞いていって、続きを楽しむ方がね面白いでっていうのね、そうなんでね、そのリスニング、僕らはですね、僕らというか番組はリスナーのことをゲスナーって呼ぶんですね。でゲスナーのまあ仲間入りですわねをいたしまして、それからですね、毎週会うたびに会うたびにもうその話で2人で持ちきり、はい、で、それもですね、今は YouTube みたいなもんがね、たまってね、今聞けなかった過去の作品が聞けますんでね、で、聞いてみー言ったら、今度は何月何日の聞いたってね、こんな話しちゃったって、聞いたかって、聞いたって、俺はもう一応全部聞いてんねんから、ね、どんどん言うてきてって言ってね、二人でね、もうあんなんええのとか言って、すごいな有吉ってってね、言うてね、感心して、で昔ね、小学校中学校でですね、次の日の授業の前に、昨日お前ドリフ見たか、あはははって志村けんこんなやったのと、あははっての世界ですよね。はい、もう青春時代がよみがえるよみがえる、さ有吉くんすごいなと。はい、で有吉くんのね、サン
ンドナイトドリーマーの世界ではですね、あの俺らみたいな64歳のおっさんはね、もう卒業してくれみたいなことになってるんですよ。リスナーはね、中学高校生だみたいなね、でも本当はね、あのゲスナーはですね、あの20代30代が多いんじゃないですかね。さすがに60代はあんまり聞いたことないですけども、でも面白いですね。でね、感心するのはね、ほんまにね、えげつないこと言うんですよ。それをですね、今や有吉といえばですね、年間おそらくね5億円っていうのがありましたけど、まああれはどうかなと思いますけども、少なくとも2億3億以上の金はね稼ぐあのトップ芸能人なんですけども、それをですね、あれね、足引っ張られるとですね、そういう地位も上がないんではないかというのね。で、なんとね、生放送なんですよ。だから、言い間違いぐらいしかね、言い訳がないわけですよ。それでね、あの内容をね、喋り続けるというね、有吉の勇気と言いますかね、こいつの精神状態はすごいなと。で、若手の人たちがまだ来てですね、それにあのビビるわけですね。そんなこと言うていいんですかって。ほんだら有吉がですね、お前たちは何を恐れているんだと、お前たちに捨てるものなどないんだぞと、かかってこいドンとって言ってね、ドンと言うたとき変なあのあーまるまるとかね、せーまるまるの話ばっかりなんですね。こうやってね、おっちゃんもね、あの気ぃ使って喋ってるでしょ、そういうことはね。そういう内容をですね、有吉君はね、もうボンボン言うんですよ。いやー、大したもんやなと笑いながらね、もう聞いておりました。で、もうやっぱりあれやな、もう笑いはすごいな、そして笑いの原点は下ネタやなと、うん、誰が何と言おうとね、あの下ネタなんですよ。小学生の前でね、うんこちんちん言うたらね、大笑いしよるわけですよ。はい、いやいや、すごいすごいということがあります。で、それからね、あのラジオにね、ハマりましてね、いろんなね、聞いてみたんですよ。あの岡村君のオールナイトニッポンとかね、でそういうのもね、それとか何でしたかな、まあいろいろやってあります、芸能人が。でも大したことございません。いや、有吉のサンデーナイト、何だっけサンデーナイトジャパンやったっけな、ものすごく面白い。はい、まだ聞いたことないということがいらっしゃいましたらね、ぜひぜひ聞いてみてくださいということでね、あの道はいよいよ半納道路に入ってまいりました。見てください、真っ暗系でしょ、怖いですね。あ、もうあのこれからだいたい8時頃なんですけどもね、8時頃の半納道路、真っ黒っけでございます。もうビームをあの焚いてもあんまり見えません。怖い怖い、ゆっくりゆっくり走ってるんですけどもね。あ、これちょうどね、行く前のところで分かれ道ですからね、これからあと半分夕方でね、最後にね、大きな大きなカーブがございまして、はい、半納道路は終了となります。半納道路には別に何もございません。ただこうやってね、夜は暗いですよというだけの道でございます。でも整備はよくされますんでね、されていますんで安心して走れます。はい、やはりあの元ブログというかね、走りながらね、あのそのサンデーナイトジャパンをね、あの聞いてますね、ものすごく面白いんですよ。もう笑いが止まらんみたいな状態で、楽しく楽しくあのツーリングさせていただいております。その点につきましては、もうあの聞きながら言ったらまずいんですかね、まあそれは小さい声で言いますからね、あの聞きながらしております。あと昼とかね、あの今はシーズンですけど、野球聞きながらとかね、結構楽しいんですよ。はい、ながら族なんです、おっちゃんらはね。はい、まあそういうこともございましてね、皆さんも自分なりの楽しみ方を見つけてくださいということでございます。本当に今日は、本当に今日はいいことないですけどね、ちょっと長々喋り続けたかもしれませんね。はい、元ブログというのはそういうもんでございますということをね、ちょっと言いたいんですよ。
ではまた。